どうも、まさひろです。本日はなにわ男子さんのデビューシングル「うぶらぶ」を超初心者向けに分かりやすく振り解説していきたいと思います。今回の動画は両手バージョンになっております。そして動画の流れはこんな感じです。鏡後ろ姿からのスローカウント、正面から振り解説、鏡後ろ姿から通常スピードでのカウント、そして最後に本番ダンスという流れになっております。それでは練習頑張っていきましょう。5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、10、3、4、5、6、7、8、1、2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 、3、4でポーズ。はい、それでは振り解説していきたいと思います。まず最初が両手を胸に持ってきます。そして広げる。次に右から4回同じ動きを繰り返します。1、2、3、4。これすごくシンプルです。そして次に両手が変わって、親指と人差し指をこの形にして、同じ動きをこれも4回繰り返します。1、2、3、4。そしてパーグー、肘を広げてこれも集める。次の振りのポイントが、指を刺すと同時に体を左に向けます。ここが重要です。そして初めて正面向く、そして右足を後ろに軽く蹴る感じで、顔も入れます。1、2。次に右から1回、そして左足を戻す。正面、両手閉じる。次に上、下。OK。ここちょっと細かいですね。で、次の振りのポイントが、両手を広げるんですけど、最初が肩の位置。そして次に広げる。という感じですね。足と同時にやると、肩の位置、広げて戻す。ここがポイントですね。そして上、下、右足回しながらこのポーズ。そして両手を裏返してハートの形をしながら右足を後ろに出します。回して、そして次のポイントが、ここで突くと同時に右に行くっていう感じです。回して、ついて、この反動で右に行く。シンプルに1、2。そして次の振りもポイントダンスで、親指、人差し指で同じ動きを繰り返します。1、2、3、4。3回目がちょっと複雑ですね。1、2、3、4。足だけやるとこんな感じです。これを、手も加えてもう1回やると、1、2、3、4。 OK。 そしてもう1回繰り返します。1、2、3、4。 OK。 で、次の振りが右、左、真ん中と指を指します。そして手を広げる、戻して、もう一回同じ振りを繰り返します。1、2、3、4。 1、2、3、4。 OK。 で、次の振りから変わって、パンチ、クロス、もう一回パンチ、クロス。OK。 次の振りが、右足を
動かすと同時に軽く頬にパンチします。パンチしながら右足を動かす。そして回してハート作って広げます。そして移動移動移動でポーズで今回のなにわ男子さんのデビューシングル「ウブラブ」の両手バージョンでのサビの振りは終わりになります。それではできる方は早めのカウントでやっていきましょう。1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6 7 8
最後までご視聴ありがとうございます。他にも関連動画出していますので、ぜひぜひそちらもご視聴していただけると嬉しいです。そして SNS、 Twitter、Instagram、TikTok もやってますので、フォローよろしくお願いします。それでは以上、まさひろでした。ありがとうございます。